はいどうも、しげぞうです。今回は職場研修動画看取りケア前半でございます。今回の目次でございます。命と命、看取りとは終末期の身体変化と対応方法ということで行ってみたいと思います。まずはじめにね、本題に入る前になんですけれども、先日ね、看取りケアに関する研修というのを受けてきました。私は現在ね、高齢者グループホームで働いているわけなんですけれども、実際に看取りをすることもございまして、何人かの方を看取った経験もありますね。ですがね、看取りに関してやっぱり不安な面もありまして、もっと学びたいと思って研修を受けました。で、学んだことをシェアしたいと思ってこの動画を作りました。自分自身の学びのためにも、また皆さんも何か一つでも学びになるものがあればと思ってお話ししたいと思います。今回の研修は介護職向けの研修ではありますけれども、実は全ての人に関係がある、知っておいてほしい内容ですね。なぜなら人は皆死ぬからですね。人間の死亡率何パーセントでしょうか。そう、 100% なんですね。ドイツの哲学者ハイデッガーは言っておりますね。現存在にとって最も固有の没交渉的で追い越し得ない可能性が死であると。人間にとって避けることのできない大きな問題ということですね。またね、死について考えることは生きるということについて考えることにもなると思います。村上春樹の小説「ノルウェイの森」にこういうね、文章があります。死は生の対極としてではなく、その一部として存在している。死は生の対極存在なんかではない。死は僕という存在の中に本来的にすでに含まれているのだし、その事実はどれだけ努力しても忘れ去ることができるものではないのだ、ということですね。生の中に死が存在し、死の中に生が存在するというね、生と死とは切り離せない表裏一体のものであるということですね。ラッパーゾーンの「看護家」という曲がございますね。生きるも死ぬも一緒同義語、生も死もきっと合金所、一歩の多いと人の一緒、リリックの音が俺の遺書ね。生きるも死ぬもきっとご近所なのかもしれませんね。だから看取りについて考えることは、つまり死について考えること、死について考えることは生きるということについて考えることであり、自分の人生、自分と関わりのある大切な人の人生について考えることになるわけですね。ですからあなたにも関係がある話でございます。ぜひお付き合いください。まずね、こんな不安疑問ありませんかね。看取りって何？終末期になるとどう体が変化するの？どういったことに気をつければいいの？こういったね、疑問が解消できるようにお話ししていきたいと思います。ではまず命と命ということについてお話ししていきます。まずね、初めに大事なこととして、命について見る視点に2つあるということですね。1つは生命体としての命、バイオロジカルな生物学的な命ですね。心臓がどのような構造でどのような機能を持っているのか、肺は、肝臓は、腎臓はといったね、解剖学や生理学としての命ですね。 SPO2 とか血圧、脈、呼吸などで測る、そういった命ですね。そしてもう一つはひらがなで書く命、これは物語られる命、バイオグラフィカルな命。バイオグラフィカルってのは電気のっていう意味ですね。物語られる、人生、思い、ストーリー、こういった命ですね。例えば救急の現場ではね、救急車で運ばれてくる、まさにね、ストレッチャーの上にある命を救わなければいけないわけですね。運ばれてきた瀕死の人がどのような人生を歩んできたかというのは今はどうでもよいことであって、目の前の命を全力で救うためにはその命に集中するわけですよね。その時、救おうと思った命を漢字の命と表現するわけですね。これは生命体としての命、バイオロジカルな命のことですね。しかしね、
漢字の命と同時に、その方の人生としての命があるわけですね。それをひらがなの命と表現するわけですね。物語られる人生としての命ですね。この漢字の命とひらがなの命は両方とも大事なわけですね。で、今回の研修動画では前半と後半に分けまして、前半では生命体としての命について、後半では物語られる人生としての命についてお話ししたいと思います。では続きまして2つ目のテーマ、看取りとは、行ってみたいと思います。まずね、看取りケアが求められる背景についてご説明します。日本の総人口は2008年にピークを迎えて以降減少しているわけですね。そして障害未婚率は上昇中でございます。少子高齢、人口減少社会でございますね。2025年問題もあります。団塊の世代が75歳以上になるよっていうことですね。そして社会も変化しております。核家族化、女性の社会進出が進んできております。病院や施設で亡くなる方が大半となっているわけですね。以前はね、3世代同居の家族とかも多かったわけですね。サザエさん一家みたいなね。でね、お嫁さんが家にいて、おじいちゃんおばあちゃんの看病をして家で見とるというのが多かったわけですよね。今はね、クリオンしんちゃん一家みたいなね、核家族が多いわけですよね。自宅よりも病院や施設で亡くなる方が現在では大半となっているわけですね。ですから看取りケアについて学ぶことが大事でございます。ではこの看取りとは何でしょう。全国老人福祉施設協議会の看取り介護方針説明支援ツールによりますと、近い将来死が避けられないとされた人に対し、身体的苦痛や精神的苦痛を緩和軽減するとともに、人生の最後まで尊厳ある生活を支援することというふうに言われております。これはね、利用者の人生観や価値観を尊重し、その人らしい人生の終わり方を迎えられるよう全力で支えるという考え方から成り立っているわけですね。このね、終末期についていろんなね、言葉がありますね。ターミナル、看取り、エンドオブライフ、人生の最終段階とかね、いろいろ言葉はありますけれどもね、まあ、細かく言うと違いはあるようですけれども、まあ、意味としてはおおむね人生の最後の時のことですね。終末期医療に関するガイドラインによりますと、この終末期とは以下の3つの条件を満たす場合を言いますね。複数の医師が客観的な情報をもとに治療により病気の回復が期待できないと判断すること、患者が意識や判断力を失った場合を除き、患者、家族、医師、看護師等の関係者が納得すること、患者、家族、医師、看護師等の関係者が死を予測し対応を考えることということですね。まあね、治療の効果が期待できず予測される死への対応が必要となった期間、これを終末期というわけですね。では次に、死とは何か。死の三兆候というものがございます。1つ目、心臓の停止。2つ目、自発呼吸の停止。3つ目、瞳孔散大および対向反射の消失ということですね。これが死の三兆候でございます。ちなみに死亡診断書の発行は日本ではね、医師および歯科医師のみ発行できるとなっております。それから人生の最後に至る奇跡、まあ、経過としてだいたいね、4つのパターンに分類することができます。まずは急性型、これは事故とかね、災害とか突然命を奪うような病気で亡くなる場合ですね。それから亜急性型、これはがん末期のように予後が数日から長くとも 2,3 ヶ月と予測ができる場合ですね。それから慢性型、これは慢性疾患や呼吸不全などね、急性増悪を繰り返して予後不良に陥る場合ですね。それからこちらの慢性型、老衰とか認知症などね、数ヶ月から数年にかけて死を迎える場合といったことがあるわけですね。まあ、どのような状態が人生の最終段階かは本人の状態を踏まえて
医療ケアチームの適切かつ妥当な判断によるべき事柄ということですね。では続きまして3つ目、終末期の身体変化と対応方法について見ていきたいと思います。概要、バイタルサインの変化、呼吸器機能の変化、ケアのポイントということでね、お話ししていきます。まずはね、ざっくり概要を見ていきたいと思います。栄養状態につきましては、食欲不振、水分量や食事量の低下が起きます。排泄につきましては、便秘、便失禁、尿量減少、尿失禁などがあります。そして呼吸の不規則が起こり、やがて浅い呼吸に変わる。それから体温が下がり、手足が冷たく青白くなる。脈拍のリズムが乱れ、だんだん確認しづらくなる。心機能の低下により血圧が下降する。読んでも反応が小さくなり、だんだんと体の動きが減り、次第に軽眠傾向になる。唇や爪が青紫になるチアノーゼが見られる。精神状態は意識レベルの低下、意識混濁、繊毛、幻覚、臨死体験などが見られるということですね。まあ、これらの変化はターミナル期における身体機能の衰えと臓器の機能低下に関連しているということなんですけれども、全ての人で同じ変化が見られるわけではなくて、個人差がありますよということは覚えておいてほしいと思います。次にね、バイタルサインの変化についてもう少し細かく見ていきたいと思います。ターミナル期の身体的変化について、バイタルサインは通常と異なる変化が見られますよと。これらの変化は身体の機能が落ちていって臓器の不全が進行しているために生じるわけですね。まず脈拍につきましては、はじめは脈拍が増加するということなんですね。これは身体がストレス反応を示して交感神経が活性化するためなんですね。疼痛、不安、または体内の物理的な不調に対する反応なわけですね。しかしね、ターミナル期の進行に伴って脈拍は徐々に遅くなっていくわけですね。これは心臓の機能が低下して徐々に衰えるためだと言われております。心臓は酸素や栄養素を供給する能力を失い、脈拍が減少していきますよということですね。体温につきましては、体温が低下することがあるわけですね。これは代謝が減少し、エネルギーの生産が難しくなるためと言われております。呼吸につきましては、初めは増加することがあるわけですね。体は酸素を確保しようとし、不安や疼痛に反応するわけですね。しかしターミナル期に入ると呼吸は不規則になり、浅くなることがあると。これは呼吸筋の衰弱や肺の機能の低下によるものと言われております。それから血圧は変動が見られますね。初期のターミナル期では血圧が上昇することがありますけれども、終末期には血圧が急激に低下することがよくあると。これは循環機能と臓器の機能が低下するためと言われております。意識レベルにつきましては、徐々に軽眠状態で意識レベルが低下して昏睡状態に入ることがあります。これは脳に酸素供給が不足するためと言われております。呼吸器機能の変化につきまして、特に呼吸器機能障害には命に関わることがあって、十分注意する必要があります。呼吸器機能障害や心肺機能にも影響を及ぼすわけですね。その場合、酸素療法の投与も必要な場合があります。で、この呼吸なんですけれども、まずね、正常な呼吸とはどういう呼吸でしょうか。これはリズム正しく、変な音がしない。そして高齢者では1分間に12から28回、こういうものが正常な呼吸と言われております。では逆に異常な呼吸見ていきましょう。1つ目、チェーンストークス呼吸。これは無呼吸と深く速い呼吸が交互に出現するものですね。肩呼吸、肩を上下させて呼吸する。下顎呼吸、下顎を下方に動かし口を開いて呼吸する。これはね、亡くなる数時間以内の場合が多いと言われております。これはほんの一例でございまして、他にもいろいろな異常な呼吸がございますね。では次にケアのポイントについて見ていきたいと思います。1つ目、倦怠感、疼痛の対処として、利用者が持続的な倦怠感がある場合や疼痛がある場合は、疼痛軽減のために
適切な薬物療法によって痛みの緩和ができるので、医師に相談して早期に苦痛の緩和を図る必要がありますよということですね。また長時間同じ体位でいることは褥瘡発生の原因にもなりますから、 2,3 時間ごとの体位変換や電動ベッド、体位変換機能のあるエアマットなどを早期に導入していくことが大切になりますね。それから呼吸困難の対処。呼吸困難がある場合、クッションなどを使用して安楽な体位を本人と相談しながら実施し、酸素療法や呼吸療法を検討することも重要になりますね。浮腫の対応。浮腫が出現している場合、リンパ浮腫の管理や体液の排出を促すため、下肢の挙上やマッサージ、関節可動域訓練、保湿、足浴などが有効な場合もありますね。精神的なサポート。利用者と家族は精神的なサポートを受けることが大切になります。できる限りその時の不安や心配事を傾聴して孤独を感じず、心のサポートもしていく意思を伝えることで安心感や不安の軽減に努めていきますね。というふうにケアのポイントを見てきましたが、ただね、実際のところターミナルケアだからといって特段変わったことをするわけではなくて、普段からのケアをきちんと行うことが大事ですね。ケアとは何か、皆さんどう思いますかね。ケアとは整えることというふうに教えていただきました。ケアとは整えること。その方の生活を整える、その方の生活を支えること、生活環境を整える、空間を整えること、おむつをね、シワのないようにきちんと当てたり、衣類のシワを伸ばしたり、シーツを伸ばしたり、ベッドや部屋を整える、これがケアの本質、介護職の役割であるということですね。私もね、改めて整えること、これを意識していきたいなと思います。はい、ということで今回は看取りケア前半のお話でございました。この動画が良かったよという方はいいねボタンやチャンネル登録をぜひよろしくお願いいたします。最後までありがとうございました。